雨が降ったりやんだりしてるんですけども、今度は5番ホールにやってきました。5番ホールは409ヤードのパー5です。では早速やっていきたいと思います。おお、ナイスショット。これ多分いいとこっすよ。いい感じですかね。うん、よかった。すごい。最近ちょっとクラブ変えたんです。メンズクラブにしました。おお、そうだよね。触れてるもんね。そうですね。なんかドライバーが結構当たって気持ちよかった。ごめんね、変わるか、どうぞ。なんか若畑方面かな。池あるからね。でもメンズのゴルフクラブ重いでしょ。重いよね。すごいなって思う。私はクラブも母の借りてるのでちょっと短めなんです。そうだよね。そう、なんか背高いからね、メンズ振れそう。私は10センチ近くちっちゃいから、うん、行っちゃった。欲しいな。やっぱ地道にやります。はい、マリンちゃんあれですね、ピンをダイレクトに狙うと池を2回越えるようなイメージですよね。これ手前と奥210万のピンまで200あるんですよ。それは届かない。そうだね。あんな変な真ん中に乗せるのは足なんだ。グリーン2回狙ってるような感じ。どうチャレンジする。マリンならいける。チャレンジやってみる。いけるいける。あ、まっすぐ行くの。え、待って、多分視聴者さんも見たいかなと思うな。イケボちゃん。いや、ミラクルショット。ミラクルショット。いや、ミラクルショットいける。私はマリンはできるって思ってる。じゃあ2回池を越えるってこと。刻みますね、じゃあ。刻みますか。マリンならできる。無駄な挑戦が怖すぎる。本当にこんなの怖すぎる。あ、取った。しない。あれあれ道端。ああ、ちょっとこれは喜ぶ。放送事故起きました。まああれですね、落ちなし。落ちなし。できんだ。うん、ナイスショー。よかったよかった、グリーンっていうか乗りやすい。バーしか言ってない。狙いに行って、池をちゃんとなってきやすいぐらい。すごい。え、待って、ほんとすごい。ミラクル。ミラクル起きた。やったー。さっきのちょっと落ちなしの挽回かな。ですね。よかった。さすが。よし。うん。止まれ。うん。いいじゃん。次勝負です。はい。はい。この後でも池が待ってるんですよ。怖い。地図で見るよりもちょっと池が結構広いね。もうちょっとなんかこうね、そうなんか遠回り行ってもちょっと絡むんだね。そうなんですよ。なんか遠回り行けばうまく回避できると思ってたんで、うん、しかも道もあるし、本当は上に上げたいので、そしたらあでも S でもちょっと距離が足らなくなるから、ね、P を頑張って頑張って、ひ
でもいやそう、まあ、打つかピンを狙わない方がいいかもしれない。はい、あの分かりました。もう極力池を回避したいんだけど、うん、グリーンに乗るようにとりあえず。おおいい。いけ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 。おお危ねえ。やった。池ポチャかと思った。やったー。おーナイスショナイスショ。様様やったー、ありがとうございます。おお残りました。ギリギリです本当に。あと50センチぐらい手前だった。じゃあ寄せちゃいましょう。弱いんですね。うん、想像以上にね、ちょっと距離もあるし。おお。グリーンのエッジから。だからまあ寄せみたいなもんだから、まあ、次からパットの数でいいっすよ。ただナイスワンパットです。やったー。そうだそうだよ。やったー。あと1個あと1個ね、クリアが近いです。80点結構最初難しそうと思ったけど、はい、ね、意外と頑張ろう。イケボチャは回避したしね、ミラクルショット連発でした本当にやったね、うん、あと4ホールあるんでいけるんじゃないですか、はい、あ、いけそう。太陽も出てきたし、やったーね、さすが晴れ女。6番ホール334ヤードパー4です。行きましょう。あーちょっと左行っちゃったけど右ヤード。風もねちょっとちょっと右行っちゃいました。あると言います。死にそうだって。変わるか、ごめん刺さった。大丈夫でも私これ真後ろにすごかったね。シュッてやったの。ごめんごめん、ね、実は後ろでサッて。ごめん、ね、気持ちよく打ちたいな。そうね、気持ちよく打っちゃえ、うん、ね、ドライバー大好きなんだけどな。おう、うん、うん、でも音が良かったね。でももうちょっとね、18番ホールね、あの感じを。お、カオルコちゃんはアイアンじゃなく、アイアンじゃないです。僕のハイブリッドユーティリティを。そうだよね、まだ距離があるからね、はい、ちょっとチャレンジしてみましょう。チャレンジしたい。だからもう7番バカ掴めたんで飽きちゃった。お休みさせてあげたいです。あ、疲れちゃった、はい、アイアンが、アイアンがさすがにもう僕は無理だよって最近これはマリンがこの前あの教えてくれて初めて振ったやつなんですけど、やってみます。うん。いいよ。お、お、そのまま。まっすぐだろう。うん。いいね。そう、ハイブリッドはね、あの、はい、アイアンよりも反発力があるから、そう、ちょっとミスってもあれ飛んでくれるから。はい、なるほどなるほど。お友達になれるこれは。お友達やっぱり。おお、ナイスショー。左に行っちゃった。うん。でもいい。おーおーおお。止まってる。うん、止まってる。見える。仲良くなれたやっぱ。飛ぶね。さすがマリンちゃんチョイス。ねえ、6番ハイブリッドいい子です本当に。相棒。140ヤード7番ユーティリティでいきます。ナイスショー。うん、乗ったと思う。乗りましたかね。うん、おー、嬉しい。やっぱりそう、乗ったでしょ。ありがとう。かおこちゃん、これね、知ってる？このカップ。は
んていうんですか。これね、フットゴルフ用なんだよね。フットゴルフ。そう。フットゴルフ。あのサッカーボールでゴルフ。ゴルフ。そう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 。楽しそう。そう、それ用なの。そんなめちゃめちゃ楽しそうです。これフットゴルフだったら私めちゃめちゃいい感じでしたね。うん。間違えちゃったってことで。さっきミラクルショットやってくれたアプローチで。うまい。あ、行き過ぎた。よかった。うん。ちょっと強かったですね。でも当たりはね、良かったから。ありがとうございます。この調整が。OK です。はい、ありがとう。これで残り3ホールのところであと1個でクリアしたら80点を超えるということで、サップギー回避になっちゃうんですけど、まあ、やりたいよね。やりたいけど、しっかりそうミッションはやっぱりクリアしたい。そうだね、うん、まずミッションクリアを目標に頑張りたいと思います。はい、わかりました、はい。じゃあ次はショートホールですね。そうですね、はい、7番ホール行きましょう。バーディーチャンスです。はい、はい、頑張ろう、頑張ろう、頑張ろう。次は7番ホール120ヤードパー3です。あー、ダブっちゃった。大ダブりです。これはメス打ちをします。ふん、うん、踏んだ方が砂飛ばないから。踏んだ方が違うときと昔はさっき仲良くなった6番ハイブリッドさん。これ左狙ったらそっちの方がいい。もうピン狙っちゃいましょうよ。ピン狙っちゃいますね。じゃあ、うん、道端行っちゃうかもだけど全然いい。5元気元気元気。よし、行きましょう、行きましょう。ありがとう。あ、すみません。行きます。どうしよう、危ないから。見よう。66ヤードアプローチで打ちます。うん、まあ、ラフ分って感じだね。すごいもんね。すごい、こんな食われちゃいました。いい感じに深い。うん、いいよ、いいよ。お、お、止まって、あ、転がる転がる、あ、転がっていった思ったより行っちゃったね。でもなんかいい感じのところには乗ってくれたなって思ったんですけど、うん、そう思ったより転がったね。ありがとう。いいよ。うん、OK です。ありがとうございます。あー、うん、ですね、オッケーです。ありがとうございます。